agradecemos, Señor, que la luz de tu gloria la ilumine hacia el paraíso. Acepte este cordero arrastrado y acógelo en el paraíso.1998年9月30日、忘れられない日だ。警官としての俺が死んだ日、アンブレラが流出させた生物兵器によって、あの夜ラクーンシティは崩壊した。俺は惨劇をどうにか生き延びた。救うべき多くの人を置き去りにして。政府の特務機関からの誘いを受けたのはラクーン事件の直後だった。俺に選択肢はなかった。長く厳しい訓練と過酷な任務。望むところだった。あの夜を、後悔を、少しでも忘れられるなら、俺は救えるんだろうか。今度こそ。ああ、教えてくれよ。こんな山奥に何しに来た？面白いもんなんかねえぜ。まあ、ただの迷子探しだ。その迷子はビップかなんかか？所長直々の命令だ。あんたを手伝えとさ。それでこんな時間に3人でピクニックってわけだ。最高だろ。なかなか言うじゃねえか。ここだけの話なんだが、秘密を教えてやる。この森では遭難者が後を絶たない。いわゆる神隠しってやつだ。なら、迷子探しは慣れたもんだな。うん。先週もハイカーの捜索があったばかりだ。心強いな、今回も頼む。着いたぞ。この辺だ。ちょっと待っててくれ。すぐ戻る。Gefühl. There's Baby der Baden Taro. さあ。するか？Vaja, c'était un mastet, Rico. ¿Hay alguien ahí?「どうしたんだ？えらい遅いな。穴にでも落ちたか？悪いんだが、ちょっと見てきてもらえないか。俺は車を見張っとく。中金取られたくないしな。泣けるぜ。
どこまで行ったんだ。誰かいるか。勝手に入ってすまない。Bonsoir, Horace. Vine aquí. Viviremos contigo.何が起きてる。おい。どうした。おい、返事しろ。なんだ。嘘だろ。こいつは一体。
HQ。こちらコンドル1。こちらハニガン。状況は？ターゲット、大統領の娘はこの村にいる可能性が高い。いいニュースだわ。さすがね。湖に手がかりがありそうだ。誘導を頼む。了解。付近の情報を調べる。急いでくれ。何が起きたかわからないが、この村はまともじゃない。悪いな。また後で。邪魔したな。¡Seguidle! ¡No me jodas!くそ。
なんてことを。Huele a carne. Debemos llevárselo. Sí, con... ¿Dónde se está metiendo el otro? ¿Dónde se está metido el otro? Y luego no escaparás. Puedes correr, pero no te puedes esconder. Sé que estás ahí. Puedes dejar. ¿Dónde estás? Sé que estás ahí. Ahí estás. やるしかないか。
You. Voy a ver yo. Yes. Detástate. Debemos llevarse. Te encontraremos. No hay que atraparlo.やるしかないか。
嘘だろ。日頃の行いだな。はいい。くれてやるよ。Vamos a romper el penal. Vamos a romper el penal. ¿Dónde que irんだよ?後がないな。あLa campana. Ah, Él nos invoca. Tenemos que servir. Todopoderoso.
了解。これから向かう。風車だ。
これか。¿Dónde estás?マジか。Jodas. ここはダメか。開かないか。
Agárralo. ¡No dejéis!
¡Agarradlo! ¡Ahí va eso! ¡Ahí va eso! Seguí. ¡Listo, cerdo! ¡Dígale! Seguí.
キリがない。ここか。何の音だ。¡Ahí está! ¡No me jodas!ゆっくり剥がせよ。いろいろと話がありそうだな。察しがいいね。じゃあ、セニョール、タバコあるか？いや、ガムなら。そうか、残念。ならこれほどいてくれ。くそ、あいつだ。誰だ。おい、そこで止まれ。
なんだこれは。よせ、やめろ。おい、アメリカ人。名前は？レオン。寡黙なタイプか。俺はルイス・セラ。お互い間違えたな。バケーションの行き先を。やめろ。引っ張られるだろう。こっちは怪我人なんだ。読めたぜ、考えが。こういう状況は慣れっこか。俺の勘だと。お前は誰かを探してる。そいつは多分行方不明のセニョリータ。若い女性。話せ。今すぐ。分かったよ。小耳に挟んだんだ。セニョリータを連れて行くって。連れて行く？どこへ？さあな。だが奴らは誰かを古い教会に連れてった。くそ。お前といると体が持たない。まだ終わってないぞ。またな、アミーゴ。くそ、装備を取られたか。HQ、ターゲットの居場所をつかんだ。彼女は教会にいる可能性が高い。それから妙な男に会った。名前はルイス・セラ。うさんくさいやつだった。奴のことを調べられるか？まずはここから出ないとね。また連絡する。Puedes escuchar.ん？あれは俺の装備。Tengo que encontrarle. ¡Agarradlo!
ここはダメか。返してもらうぞ。こっちだ。そこのあんた。あいつはそれじゃあ取引を始めようぜ。さあ。ウェルカム。よくやってくれた。ちょっと珍しいものが手に入ったぜ。なんだって？俺たちがこいつらをどこから仕入れてるか？へへへ、企業秘密ってやつだよ。あんたもお宝には目がない口か？まあいいね。どんな価値ある品だって墓までは持っていけねえぜ。これで取引成立だ。価格以上の値打ちもんだ。約束するぜ。遠く離れた場所からでも敵の頭に「おやすみなさい」をねじ込めるぜ。一緒にこいつを持ってけ。ただでいいぜ。あんたお目が高いね。腕に自信がねえなら武器を改良するしかねえ。カスタムは正義だぜ。お宝ガラクタ何でもござれだ。その価値を決めるのは俺たちだけどな。他にも新しいブツが入ってるぜ。また来いよ。
よし。依頼はうまくやるじゃないか、あんた。ほら、新しい品を覗いてけよ。お宝だぞ。金じゃとても買えない。最高出まして。死ぬなよ。ここどこだよ。Ahí está. El forastero.
邪魔だよ。いいの入ったろ。¡Ahí va eso!
よし。¡Viva esa!
今エスト新しいのが入ったぜ。見て、ウェルカム。新しいの入ってるぜ。今あるのはこれだけだ。どんな価値ある品だ。後悔し、ウェルカム。それで、何がお望みだ？お宝ガラクタ何でもござれだ。その価値を決める。サンキュー。いつもこうならいいな。えへへへ。持ち物がいっぱいだぜ。整理しな。お次は何だ？また来い。よ。ウェルカム。情報は力だぜ。少しばかり大きめのご所望か。あ、値段にガッツ入れといたぜ。買うには度胸がいるかもな。それで何がお望みだ？サンキュー。大事に使ってやってくれよ。他には何かあるか？出まして。死ぬな。
いい加減にしてくれ。邪魔だよ。そのまま寝てろ。
閉まってる。悪くない家だ。この村にしては。古い写真だ。
見てってくれ。ウェルカム。他にはない一品がいろいろ揃ってるぜ。腕に自信がねえなら武器を買いに見とれちまったか。俺たちの職人技は芸術さ。サンキュー。ナイフの手入れも忘れちゃいけねえ。あんたの生死を分けるひとときになる。どんな価値ある品だってまた来いよ。
さあ、ウェルカム。何から始める？いつもこうならいいな。えへへへ。お気に入りの獲物を自分好みに改造する。だんだんあんたの好みが分かってきたぜ。ナイフの手入れも忘れちゃいけねえ。あんたの生死を分けるひとときになる。さあ、また来いよ。キリがない。
え